いやどうもショータイムゴルフの翔太と。え？あれ？彩香と並木です。はい、今回はですね、前回の後半なんですけども、はい、僕ら夫婦がチームとなって並木ちゃんと対戦しようと思います。はい、対戦方法なんですけども、僕らはオルタネと交互で打っていって、並木ちゃんはベストボール。って言って2回打っていい方を選んでいくという感じで、はい、で並木ちゃんはエブリワンじゃなくてパー3以外はエブリワン、イエーイ、ファンで盛りだくさん、さすがにね僕らうまいから、ありがとうございます、はい、助かります、あげますよ、やったじゃあやっていきますか、はい、後半も頑張りましょう、はい、頑張ろう、レッツゴー、 OK、 やべえ、ちょっと待ってよ、アドレナリン出まくってる、ね、まあ、今ショータプロ怖いんです、とりあえず打ちます、はい、お願いします、なんか引っ掛けんの大丈夫だけど、でも全然大丈夫そうですこれ、うん、OK、 OK、 じゃあレディー、そう、ちょっとフェースが左向いてるって、はい、すいませんそうですね、いいですね、うん、なんかこう今までは対決だったじゃないですか、ここが、はい、でもここがチームになった瞬間お互いやっぱ指摘し合ってますねこれがこうじゃないよっていい、確認あれ入るって、あれはやばい入ると思わんかった、あれやばい、最後の最後まで、急な下り坂です、最後の最後まで、うん、十分に、あ、最後思わなかったですか、全然思わなかった、なんなら打った瞬間に翔太プラ入るって確信があったんかなと思いました、いや全然入りそうとかもなかった、え、なかったなかった、うそやほんとほんとに、いや、そしたら最後曲がってくれて入ったもう、まっすぐ行って、うん、あれ綺麗に読み切った感じでしたね、鳥肌立った、すごい優勝したかなみたいな、ほんとにそうタイガーだった、すごすぎるなちょっと今の翔太さん怖いわいや、やらせてマジで、うん、オッケー、そっか2球か、そう、めちゃめちゃいいとこよ、まあ一応とこか、うん、2球目キャロウェイでいく、これちょっと左かも、あれ俺ら交互ってさ、うん、普通に上手くね今思ったんだけど、私がベストボールでエブリワンと話します、そうしましょう、さすがにそうですよね、え、アベレージ本当でも100ですよ、うん、100切れる時と切れない時って感じですね、40後半ぐらいですよね大体、うん、ガチで、ありがとうございます、じゃあパー3以外はエブリワンってことですか、ベストボールでですか、ベストボールでエブリワン、ベストボールでエブリワン、ベストボール、ああ、おお、わかりました、じゃあそれで2球打てるんだな、はい、そう、パターンも2球打てるんで結構なハンデでは、そうですよね、うん、やっぱ翔太さん今ノリに乗ってるから、うん、頑張った、それぐらいくださるみたいです、じゃあまず1球目、はい、いくつ、130打ちます、はい、あ、ダメ、右、これ右ダメですね、2球目、うまっ、うめえわー、ナイス、そうだね、これ負けんじゃん、バーディー取んないと、これベストボールえ、強っ、ピンまで98ヤードです、いや、奥っぽい、あ、持ってけないのか、カート98、真ん中だね、あ、何度か言ってる、あ、U、お、うまくない、ナイス、バーディーチャンス、うん、ナイスです、はい、ありがとうございます、いや、どうしよう、この罰ゲームじゃあ、語尾にする、すごい東海オンエアあれじゃん、え、もう、染まりすぎてる罰ゲームの話をしてました、罰ゲーム、はい、まあ、何にしようかっていう、何、まだ東海さんがやってるそうなやつ、今一応候補が語尾、語尾、なんとかダベとかね、なんとかヒロとか、ゴアス、
壊すとか、うわやだ絶対やだ絶対やだそれ頑張ろう。あ、結構すら。おお。後ろまだ。あ、マジ。あ、本当だ。二級の意味。これはどっちだろう。こっちの方が一番。いや、距離はこっちだけどね。こっち取ります。はい。どうあやちゃん。え？こんぐらい？え？そんなに行く？めっちゃ切れそうじゃない？うん、それはないか。こんぐらい、うん、ここ、うん、え全然合わないわあれじゃあもうちょっと内側でいいってこと。いやあ、やっぱな、そんな切れる最初のだったわ。これはいいんですか、ショート。あやちゃんだ。ナイスイン。パー？パー、うん、そんな切れるんだ。いや、これ入れたら勝ちだもん。ゴビとか。そっか、エブリはもらってるんだ私、うん、ゴビとか言ってる場合じゃねえわ、うん、ナイスです。ありがとうございます。よっしゃ、ありがとうございます。さすがにきついですかこれ。きついかもしれないですね今のだと。多分パーは多分、いや、でも今が良かったんですよ。まあね、そう、よかった今でもパーパットボギーパットも2回打てるんですもんね。まあそうですね、ちょっとちょっとちょっと行ってみますこのままこのままいきましょう。まあ、一番今のは並木ちゃんの方が、はい、ワンナップとね、パーだけど、うん、マージ扱いなんで、うん、ワンナップと、はい、やっぱ2球っていいですねしかもベスト取れるからね。いい、セカンドショットよかったな、うん、確かにセカンドすごいよかった、うんうん、あれ良すぎたんです、ちょっと、うん、いつもこうじゃないからちょうどいいルールです。ブラインドホールまた俺か、うん、バーディー取んないと変わんないのか。じゃあそうですUT で。完璧。完璧すぎ。ナイス。おなす、うん。いや怖いよ翔太さん。勝ってるやん。いやいや今のだってまぐれですよ。まぐれまぐれ。新章が。それ超楽しみにしてるやん。罰ゲーム何にしますかね。え、決まったんですか。決まってない。ボビーも変わったらすごいことありますね。もう人格ないですね。慣れってなる。より左でもいいぐらい。おお、ナイスです。うまっ。ああやった、これもうよく、もうあれベストじゃん。いやいや、もう一回打ちますよ一応。打てるもん。左狙うしかないかも次は。もうちょっとでも内側行きたいな。うん。行ったけどな。おお、いいじゃん。こっちの方がいいかな。こっちの方がいいじゃん。ですね。さすが。2球目、じゃあ。今日めっちゃゴルフしやすいですね。うん、最高、ね、うん。最高です。もう暑くない。暑かったけど、そこまで今は寒くないですね。ね、ちょうどいいぐらい。うん、快適。来ましたね。だってもう10月か、すぐ。そうだよ。そうですよ。もう秋だ。サザインとかしないんですか、お二人。いや、しないっす。する？しないです。反応してますってしないです。周りに。渋谷とか行くの。123？上り込み。アゲンスト。9で行こう。はい。いや、うまい。うめえな。いやでも短い。あれ弱いのか。やっぱりね、なんかちょっと上げてるなと思っちゃったわ。やばいな、アゲンスト、うんうん、ちょっとじゃあ大きめ元私117ですが、ちょっと大きめで6ユーで。
ちょっと右。うわ、右。お、乗ったね。嘘、乗りました？乗ったっす。じゃあ次もうちょっと左。おお。二人のリアクション同じ。当たる、当たると思って。当たるって言いました今。ダメ。キャラ転しましたよ。嘘、キャラ転しました今。ほら、本当だ。いいとこじゃん、しかも。待って、これきつくね。あちゃん。きついね。どうする？じゃあタワープレイ出るんじゃないの？クリーンよりタワープレイ出そう。いや出ない、出ない。ベストだった、確かにベストだったら出るかもね、うん、ベストゴール取られると全バーディーきてますもんね。そう。それはきつい。近いな、ほんね。結構きびいね、これスライス。うん、ナイス、ナイス、さすが。フックした、フックっぽかった。うん、あ、打ちすぎだ。で、まっすぐでしたね。まっすぐ。え、すごい、おー、おー、しー、オッケー、うめえな。っやったー。待って、また負けだ。負けだ。おう、負け。ピックですね。もうこれも OK？ 2つは。さすがにどうします？ちょっと待って。さすがにね。勝てんな。いや、これだと一応今までのルールだとバーディー扱いになってしまうんで。そっか。毎回バーディーが必要というすごいきつくルールになってしまうので。それは確かに厳しい。舐めてたわ。一応ここのホールから、なんか1個前はもうさすがにちょっとじゃあもう勝ちにさせてもらって、はい、ここはもうここからはそのエブリンなしって形で、はい、いいですか？いいですか？もちろん。でも、そうしよう、そうしよう。もうちょっとベストボールは。ベストベスト。はい。あ、じゃあそれだけ。はい。いただきます。なんでここのホールはお互いパーで引き分けと。はい。はい。OK です。はい、OK です。OK ですか？ OK です。もういいですね、これ。はい。はい。のめきちゃんは、まあ、OK いただいて。OK ですね。はい、OK です。はい。OK ですよ。あ、じゃあお互いパーですね。お互いパー。はい、お互いパーで、はい、このホールはドローです。なんで、一応ワンナップのままと。なんやこれ。すげえ舐めてたわ。なんで、ちょっと私舐められてました、翔太さんに。もうさ、毎回多分ね、そこのパーパッター打つはずっていう感じですもんね。アプローチも2回できるから。そうですね。確かにね。そうだそうだそうだ。上手くなってるわ。嬉しい。そっか、そういうことでポジティブに捉えます、私。成長してました、少し、私。ピンまで下り入れて155ヤード。9でいいや。若干上あるのかな、木が。やっべえ。おーい。多いって言われた。あ、でもでもありますよ。全然大丈夫だ。はい、全然大丈夫です。奥様が笑ってらっしゃいます。オッケーオッケー。いや、なんかクラブが重いのよ今日は本当に。ここ初めて回るわ。南が初めてだ。あ、そうだ、うん、一番むずい。へえ、なんかすごい草のプレッシャーすごいね。なんか前の結構なんかあの竹とか当たりそうだもんね。まず1球目。確かに。よいしょ。違う。お、危ない。わー！わー！ごめんなさい。大丈夫そう。え、待って、ちょっと待って。いや、うまい、うまい。でも短い。いや、でも。あら、いや結構意外と上げてたの。ちょっと上げてたかも。あやちゃん頑張って。アプローチだな。アプローチ怪しいからな。頼んます。はい、やばいです。やばい、怪しい。
やべえ。ちょっと待って待って。ハンデなくしても勝てない。いやいやいや、まだ私がアプローチそんな上手くないんで。58でいきます。してないからな。めっちゃダフってたね。ゴー。あー全然いかない。もうちょっと打っていける。やべえ、うめえ。うん、ナイスです。ありがとうございます。1球目にしよう。どうすりゃいいこれ。フック、はい、もう入れないと負けでしょ。そう、さっきのアドレナリンを発動させて。発動させて。なんかもうちょい曲がりそうじゃない、それより。いや多分、ん、ショコタとさ、私じゃさ、多分読みがさ、うん、結構強く打つからさ。俺弱く打つ。そっか。すごい回転。それは弱いって。ラインに集中しすぎた。あ、あるよね、そういう時。ナイスインです。これ入れなきゃ。また俺ティーショットじゃん。なんかチョンチョンとしか打ってない。フローチやっちゃったわ。あ、やばい。あ、優しい。やばいやばいやばい。違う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 、もうちょっと左だ。やった。ツーダウン。うまい。ツーダウンじゃないか。よっしゃ、頑張ろう頑張ろう。ほんとね。で、今3ホール終わって、今のホールがパーとボギーなので、はい、並木さんツーアップということで。はい、ありがとうございます。ナイスです。イエーイ。すごいな。え、並木ちゃんパワープレイ。はい、うまっ。わお、ナイス。おー、完璧。完璧です。お見事。良さそう。ナイスです。え、アイアンのが得意なんですか？あ、でもアイアンの方が得意です。ドライバーの方がちょっとね。あ、でもなんか俺アイアンの方が苦手だから。あ、じゃあちょうどいいんじゃないですか？あ、ちょうどいいはず。ね、お二人の得意なところと、あとなんかショートパットしかやってない。うん。完璧じゃん。確かに。確かに。ナミキちゃんは結構自分で運転してゴルフ場に行くんですか？行く時もありますし、乗せてもらう時もあるし、運転でも好きです。すごい。楽しくないですか、ドライブ？全然。いや、うん、嘘。私めっちゃ好きなんですけど、だからゴルフなくても運転したいもんって思います。絶対嫌です、ね、家にいるよね。うん。嘘。左出さえば。おお、右にキックした気が。なんだよそれ。本当ですか？え、でも右にキックしたよね。したしたした。ラッキー。おー、完璧。オッケー。うまいな。すごい、2球打ってるね、私。いやでも全然。それにしてもよ、だってまだボギー取ってないんです。いや、ほんと。だって2球打ってるんですよ、同じとこから。それはね、いや、まあまあ。急に今。あ、これは？これ俺？そうかもしれない。マジか。あのラインでもダメか。もうちょっと攻めなきゃってこと。またなんかすごい。これがミッキーかな。わあ。わあ、これです。やべえ。ショコタこれ結構きついな。なんとかできる。112。うわ、キー邪魔。さっきのが左にすごい行ったから。右から行きたいんだけど、木がある。ここもスプーンか。じゃあ9番。うわぁ、まあ、しゃあないな。うん、うわ、それでも飛ばない。あ、どこ行った？ちょっと左バンカー上。ああ、99ヤードです。はい、何番？1番でいきます、
ーちょっと左だ。え、しかも短っ。うわ、また開いた。ダウン。あれチャンスじゃないこれ。こちらもピンチだから。うん、まあまあ手前。うまいな。60度で。はい。もう。やったわ。入った？奥さんがえって入ったと思ったじゃん。やったって言ったのかと思った。いやーストップ。やったわって言ったの。やったわっつった。もうちょっとこっちです、ね、やったって聞こえた。入ったかと思った。やばっ。いやー同じことした。やばい。変なの。ゴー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 。あー切れる。打ててない。なんかあんまさ噛み合わないよね俺ら。そう、いつもそう。突然下手になるよね俺ら。うん。なんでだろう。乗り越えよ、夫婦だから。ん、お優しい。やばいやばいやばい。優しい。優しいとかじゃないです。ありがとうございます。やば。危ねえ、耐えた。なんでだ。で、一応今のホールで。はい、終わりです。あ、そっか。はい。で、今がボギーボギーですかね。ボギーボギーです。はい、ここはドロー。はい。なので、私がツアップのまま。はい。ちょっと頑張ろう。なので、残りは並木ゴルフチャンネルを見てね。はい、お願いします。このぬるっとした感じで。